主人公です。というわけで今回もセンチャーやっていきましょう。というわけで今回やっていくのは、まあ、こちら、まあゴミ箱やねんけど、ゴミ箱やねんけどって言い方もあれやけど、結構みんな結構好きらしくてさ、ピーナッツなんですよ。ピーナッツはもちろんみんな好きなのあったけど、ゴミ箱って結構やる人が結構多いらしくて、その取り方を俺がこのガチでちょっと取り方を伝授していこうかなって思ってます。というわけでやっていきます。いくよ。というわけで1回目いきます。これね、まあ、まず見てもらったら分かるんだけど、まあ、下にさこういう形になってるじゃん。こういう形ね、こういうちょっと斜めった形だからさ、言ったら上の方が、あと下に重心があるから、上をとりあえず倒してあげたらもう転がるってことができると思います。何言ってるんだろうねちょっと俺も今ちょっとよく分からなかった、自分で言ってて。まあ、だからとりあえずちょっと奥目からで、ちょっと倒れるようにちょっとやっていきましょう。うん、ああなるほどなるほど。まあこれはこれで2つ狙いがあって、まあ、倒れるか、もしくはちょっとだけ前に動かすっていう2つの目的があった。どっちかが行えばよかったっていう。2回目いきます。じゃあもう1回ちょっと同じような感じでやろうかな。いやごめん、やっぱちょっとガチ真ん中狙うわ。1回ね、どれぐらいの重さかっていうのをねちょっと見てみたいからね。これがまあ、これ重さとアームの強さがどれぐらいかってことは。なるほどね。うわ、ワンチャン倒れそうな気もしないでもないじゃん。3回でいきます。でも俺こっちからさ、こっち倒れちゃったらこっちが先に行こうかな。うん、オッケーオッケーオッケー。じゃあちょっと違う作戦に行きます。次に考えていきます。次の作戦はこの右のアームがあの丸のギリギリ、右側にギリギリ刺さるような感じでちょっとやっていこうかなと思います。そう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 、こんな感じ。さあ、そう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 、こういう感じよ。考えます。まあここまで来たらもうあとはセオリー通りよ。まあ、ちょっと左のピーナッツが邪魔だけど、まあ、それも、まあ、よくある子なんであんま気にしないでもらって大丈夫です。まあ、ちょっと奥目にねやっていこうかな。前に、そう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 、いいよいいよ松本、いいよ。あのはい、ゴミ箱です。スヌーピーバス見て、ほら、スヌーピー、ウッドトックやったっけ、ウッドトック、チャーリーブラウン、女の子、男の子、ほら、超可愛いでしょ、これ。この子らはちょっと名前わかりません。まあ、ちなみに、ガチ解説って言ったけど、ゴミ箱取るのは実は初めてです。本当に取れてよかったです。まあ、まあまあ皆さんこういうのもあるんで、まあぜひちょっと俺の解説がうまかったか下手だったかちょっとそれは一旦置いといて、まあ気に入った方はやってみてください。というわけで主人公でした。バイバーイ。はい、皆さんこんにちは。今回やっていくのはこのピーナッツのゴミ箱の取り方を解説しつつ取っていきますはい、お願いします。はい、はい、まず、はい、ゴミ箱の縁、はい、あの金色、あ、黄色、ありますね。はいはいはい、まずあの黄色が光るんで、光る、光ってるんで、はい、確かに、はい、そこをめがけて、あ、なるほど、光ってるから、はい、そこをめがけやすいと、はい、あ、なるほど、目印になりやすいので、あ、なるほど、なるほど、はい、でそこでちょっと手前に、やって、先生、ちょっと白状、はい、に見えますけどこれは、これはあの金ピカが光りすぎて、目がくらみます、はい、あ、なるほど、そういうところもちょっと気をつけなければいけないってことですね。そうですね、そう、なるほど、目がくらんじゃうので距離感を気をつけてやってください。あ、なるほど、はい、そういうところも配慮してるということですね、はい、そういうことです。なるほどね、はい、次は、はい、あの丸っていうのは丸、はい、あの重心が真ん中に来てるんですね、はい、あ、なるほど、なるほど、はい、なのでこのまま真ん中へ行きますなるほど
そうそう、よくやるパターンですよね。そうですね。でこれが本当にこの丸が重心に来てるっていうことを証明、あ、証明したかったというわけですね。はい、なるほど、はい、これ取り方ですよね。そうですね、はい、すみません、取り方でした ね、 そうですね、はい、次は、はい、後ろ、あ、後ろ、はい、半分より後ろあたりを狙って、はい、前に進めていきます。あ、なるほど、それも確かにね、はい、よくある、はい、確かに進め方ですね。そうですね、あ、こんな感じで、で、ゴミ箱の頭が、はい、この何、これの頭よりでかいんで、はい、あ、でかいですね、ちょっと入っちゃうんですね、はい、あ、輪っかに入ってしまうと、はい、なるほど、そこをちょっと気をつけてもらって、あんま前進んでないですけど。でも次ですね、はい、はい、出口が右側にあるので、あ、まあ出口右側ですね、はい、アームを左のアームでゴミ箱をブス、はい、あ、なるほど、突き刺して、突き刺して寄せる、シュッって、あ、それっぽいな。うん、それ舐めただけですけど、ごめん、出口関係なくないですかこれ、もう接着剤についてるのかな。接着剤ついてるのかな。おい。今まではこの前振りな感じ、前振りですか、あ、先生、あと何回あるんですかこれ。3回ですね。3回ですか、はい、3回取れるんですか。ちょっとやばいやばい。次は、はい、横奥できたんで、はい、手前で、あ、手前ですか、はい、手前のギリギリ、さっきと同じような感じに見えますけど。こいつがいたー。入ってないですよ。やばいやばい、やっぱ金ピカでちょっと目がくらんでるので、あ、気をつけてもらって、そうですね、ちょっと、はい、ちょっと一回目休ませた方がいいかもしれないですね、うん、ちょっと蒸気でホットアイ。次の作戦は、うん、はい、次の作戦は、はい、もうど真ん中行きましょう。あー、ずれたなこれ。あ、なるほど、真ん中でガッツリ掴むという作戦ですか、はい、今までのマイクしてもらったんですよね。今までのは検証ですよ。はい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 。一回ですけど、作戦は、まあ、しましょう。作戦は転がしましょう。転がしますか。一回で転がって、はい、コロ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 ゴーンって感じで。先生、これもうミラクルですよね。もうミラクルを、ミラクルいきます。ミラクルになっちゃうんですか先生。ガチ解説とか言ってて。はい、ミラクル狙います。間違えたんじゃないかなこれ、これ間違えたんじゃないかな。あー、ちょっと、もうちょっとギリギリ差し込んだ方が良かったじゃないですか。そうですね。ギリギリ差し込んでください。結果、ゴミ箱というものはどういうものなんですか結局。ゴミ箱というのは、はい、重力が中心にあって、はい、下に接着剤がついているものです、はいはい、そして目がくらむと、目がくらむ、蒸気でホットアイマスクが必要です。なるほど、先生、わかりました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。怒られるぞ。やばいやばいよ。でーす、皆さん、チャンネル登録お済みですか。もしこの動画を気に入ってくれたら、下のチャンネル登録のアイコンまでクリックしてください。あと、コメントや高評価もぜひお願いします。